燃えてきたぜ。よし、86&BRZ スーパーラップ。あの男たちが伝説の企画に帰ってきた。日本が誇る名チューナーが仕上げた渾身の 86&BRZ。 素性のいいマシンをさらにポテンシャルアップすることで、より一層走りは楽しくなる。今回はプロ渾身のタイムアタックに加え、各チューナーからマシンいじりの肝を聞くド迫力の走行映像は非日常だ。合わせて関西編も収録。キャラと腕前は東の門に負けへんで。マックスオリドさんが答えたいと思います。オリドの 86&BRZ 遊びのすすめ。今回筑波で最速ラップを出した男が教える 86&BRZ ドラテク講座開講です。激迫オリド86、その第2章。今回はこだわり抜いたその86への思いをカメラの前で存分に語る。新しいエンジンパワーとのバランスが取れるとすごくいい車になると思うんだよね。 D1 の中で一番最初に勝つのは誰だっていうのがね、一つの僕らのテーマになってるんだよね。 86BRZ メンテナンス講座開講だ。 86BRZ をゲットしたら、基本メンテナンスやスポーツ走行前の整備くらい自分でできるようにしたいもの。そこでこの車ならではのコツや注意点をプロのチューナーに教わろう。一緒に行こう。日々野が行くトヨタ86最前線レポート。リアルタイムで送信可能な装置 CAN ゲートウェイ ECU、 このシステムとグランツーリスモがタッグを組んだ。でそれを 1m ぐらいに抑えれてるんで、うん、結構頑張りました。なるほど、こうご期待です。こうご期待。こんなできるのかみたいな。こんなできるのか。